校がギョッティ、高校がサクライス、大粒ファイ。でこれが大粒もうでかい、お前はどう出るんだい。俺は酒に潰れてここまで来てる。まあ潰れなきゃもう忘年会じゃないっしょ。いや今日は飲めねえな、ちょっとだけどちょうだいテキーラショット。いや今日はテキーラ飲ませてくれ、4杯でも5杯でも俺は潰れねえぜ。いや俺はもう潰れてる、いや酒じゃなくて人生潰れてるようなクズ。マジでもう何もね、3ヶ月後にはいなくなるかもしれねえ。だから今日は記憶みんなに残るようにここに汚しに来ただけ。テキーラショット俺もちょっと飲みたいな。いや後で乾杯しようぜ、テキーラショット一杯でもいいぜ。俺はもう今日潰れてる、だけど顔面はもう潰れてる。いや今日は遊びに来たぜ、この遊びこそが最高なんだぜ。今日はもう俺は人生のクズとか言われたけど、今日はマジ最高だぜ、幸せ。みんな見てくれ、綺麗な顔してるだろ、潰れてんだぜなんてな。いやマジでもうこれだけで15ぶち上がる、この会場漏れないよ愛情たっぷりでしょ。こんな感じで JOKA ジョークも交えてゆくだけ、おいしい酒飲もうぜ、そして記憶財布残せ。終了。あとちびちるさあよろしいでしょうか、どちらがやばかった方に声を上げてください。先行キャッティー山形と申しと声を上げてください。ここ桜井が山形と申しと桜井の勝利です。キャッティーには大きな拍手と愛情いっぱいのテキーラを。